と引くか、チャッと引くか。どうなるかな。どうなのかな。でね、急遽作ったんで紙が混ざってますんで気にしないで引いてください。今年短いんだよな、日程。今日13だっけ。13、14、15しかないんだよね。16帰らなきゃいけないから。これ道南出たら一発で終わりじゃない。道南出たら俺今日もう道南出たらもう終わりだわ。はあ、日産のテストコースあったね。すぐそこ。なんか日産の看板出てたじゃん。なんかあったね。あれテストコースだぞ。陸別にあんだもん。まあ走れないと思うけど。いいよ。切りにくい。どこでも好きなの引いてくれ。引きたくねえな、なんか引きたくないんだけど、どうしたらいい。僕んなとこ出たことねえもん。たまには隣とか引いてくれ。じゃあ2008年カントリーサインの旅。ちょっと引けない。これ重なってないよね。重なってないよ。いいの？プレイボール何ですか？ちょっと魅力かな。おっぱい祭りサマーカーニバル in これ町名になったマコガレー。これなんていうの？俺ごめん、わかりません。市内？尻内？うわ、やばい、尻打ちだろ。尻打ち。やばくない？尻打ち？尻打ちはやばいと思うよ。尻打ちはね、思いっきり道南だと思う俺。マジで？これ道南こんなのあったっけ？くちゃくちゃ。尻打ち道終了。どうだい？もう一回やるかい？終了。ちょっとあれでもいけんのかな。いけんのかな。13、14。だからもうそれで今年終わり。いけるかな。まあいけるのはいけるな。だから戻って明日14でしょ。14行って15帰る。それで終わり。行かないの？したくはないね。結構明日つらいな。行かないの？ないね。じゃあ来年にすっか？いきなりか？いや、俺は来年でもいいよ。いや、俺はいいんだけどさ。いや、俺もいいよ別に。行くべ？行くかい？いいよ、もう今年日程短いからいいよ俺は。もう諦めてる。もうそこ尻打ち行って終わり。どうする？もうこう回っていくか？いや、それだとだってできないじゃん。行きたくないな。だから明日行って15日は帰るようにしなきゃいけないから。15日の夜に家に着きたいってこと？そう。分かったよ。したら俺ここら辺引けばいいんだろう。もう一個ぐらい引けるかな。どうする？こっち。まあこっち行ったらだってさ、あとこっちしかねえんだからさ。どこ引いてもいいけどさ。おー、やっぱ来たな。しかもすげえ南来たな。体格を引くかね君は。いやー、謝らないよ俺。こっからここでしょ。こっからここでしょ。どこら辺？こっからこことか引いたよ。今日どこ泊まる？なるべく近くがいい、向こう側がいいんだけどさ。何時？1時過ぎだよね。今1時過ぎてる。8時に出てきて1時だろ。5時間かかってもね。5時間かけりゃ苫小牧まで戻るよ。
うん、でもキャンプ場ないじゃ俺早来た？昨日俺がん。やだよ。日照超えちゃうと多分ないよ。うん、それかなんかこの辺になんかあるのはあると思うけど、こっち行ったら明日辛くないこれ。明日はだから一気に函館の方まで行かなきゃいけないから、なるべく西に行った方がいい。明日行ける、まあ行こうと思えば行けるだろう。ただただ走ったことのある道をただただ走るんだ。いやー来たな。初の道なんです。初の道なんだね。まあまあ上陸したつうか結構なんか合併してんだよね。私有地あるよね。あるある。これ合併してるのも入ってるもん。あいやなくたって行くよ。さあ戻るか。とりあえずクネップの方降りてみる？行く？こっから結構あるぞまだ。休憩したいんだけど。陸別なんもなかったっけ？陸別に戻るか。陸別に行こう。陸別に行こう。そこでちょっと考えよう。陸別に行こう。はい。